ールドラム75周年ということで、ああ、あれから15年も経ったのか、びっくりですよ。60周年の時は本当に、派手なイベントで、クラブチッタでやりまして、ドラマーがたくさん集まってやりましたね。イアン・ペースゲストでしたよ。それでですね、イアン・ペースとも話してたんだけど、おなんかドラム合戦で盛り上がろうぜみたいな話になってたんですよ、話。ところがね、本番直前になってから、一緒にドラムが叩けないって話になって、なんでかっていうと、ドラマーばっかりで、あんまり歌うたいがいなかったので、スモーク・オン・ザ・ウォーターと、あと、ハイウェイ・スターを、誰かが歌わなきゃいけないって話になって、じゃあやっぱりヒロさん歌ってよって話になって、僕はボーカルをやることになって、したがってドラムが一緒に叩けなかったという非常に悔しい思い出があるんですけども、その代わり、その時、イアンに言ったのは、じゃあさ、ディープパープルの一員として、この2曲はお前が歌っていいという許可を俺にくれろと。そしたら歌ってもいいって言ったら、分かった、許可は出すからって笑いながら言って。で、僕は結局日本で唯一、ディープパープルのメンバーからね、その2曲を歌ってよいっていうお墨付きをもらった人間になったということでございます。でもその時はね、樋口宗坂も生きておりましたし、なんか、みんなで和気あいあいとやってましたね。マイクの本数が足んなかったの今でも覚えてます。樋口がなんで俺のとこマイク3本しかないんだよって僕に言ったんだけど、ちょっと待ちなさい、みんな3本しかないんだという話でどうにか落ち着いたんですけどね。面白かったですね。みんなそれぞれの主張はするんだけど、意外とそういう時に仕切りを僕はまた任されるもんだから、結局僕が仕切るとあまりみんな文句言わないっていうことで、結局僕が仕切りになっちゃうんですね。そんな思い出がありましたけどもね。こんにちは、元プリンセスプリンセスドラムの富田京子です。パール楽器75周年を昨年の4月に迎えたということでおめでとうございます。今ここにもある60周年の時には私も、お祝いで、ステージに上がらせていただきました。今はコロナ禍で、皆さんにお会いすることはできませんが、懐かしい映像で私の拙いドラムも楽しんでいただけたらなと思います。ヒロさん、コウタくん、またご一緒したいです。パール楽器頑張れ。これからもよろしくお願いします。パールドラムス、75周年おめでとうございます。懐かしい映像ありがとうございます。あれから15年いっぱいいろんな、ドラムを作っていただきましてありがとうございます。なんとも懐かしい、マスターワークス第1号機を使ってますね。ありがとうございます。頑張ってください。